はい、今回は沖縄の離島渡嘉敷島に行ってきました。那覇空港からユイレールというモノレールで10分、那覇泊という港があります。朝一9時の船で行くので1泊は港の近くのホテルに泊まります。実はこのルートは2年前に無人島長野島へ行ったルートと同じで、そこで渡嘉敷島を紹介されました。渡嘉敷島に行く船と思ったら、これはフェリーです。フェリーは70分、私が乗るのはマリンライナーで高速船です。高速船で40分です。島滞在3泊4日、シュノーケルセット持参で来ました。マリンショップのレンタルもあるのですが、ライフジャケットも購入してしまいました。丸3日毎日泳ぐ予定でした。高速船の方が船が小さいので揺れるらしいですが、それほど苦にはなりませんでした。
す。